君は僕のお願いを聞いてくれた。だからせめて僕も君に正直でいようと思う。彼はもう死んでいる。彼の魂はもうここにはない。もう元には戻せないんだ。ごめんね。あれ、なんで自分の腕直してるの？カイトを元に戻してよ。お願いだよ。その後でいいからちゃんと。このままだとゴンって子は確実に殺される。ピトーを止められるのはこの私だけです。その娘を渡せばピトーを止めましょう。消えろ、クズ野郎が。この子は任せて。この目に誓って決して奴らには渡さない。ああ、頼む。電光石火。ゴン、俺が行くまで待ってろよ。